デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。まず、Thermomix TM31の電源を切り、プラグを抜いて安全を確保します。次に、必要な工具を用意します。主に使用するのは、プラスドライバー、トルクスドライバー、そしてピンセットです。これらの工具は、ポテンショメーターの交換に不可欠です。ステップ1、ケースの取り外し。ケースを外すには、底部にあるネジを外します。プラスドライバーを使い、ネジを慎重に外してください。ネジを外したら、ケースを優しく開けます。この際、内部の部品を傷つけないように注意しましょう。ステップ2、ポテンショメーターの確認。ケースを開けたら、ポテンショメーターを見つけます。ポテンショメーターは、温度や時間の設定を制御する重要な部品です。外観に異常がないか確認し、必要に応じて交換します。ステップ3、ポテンショメーターの交換。ポテンショメーターを取り外すためには、トルクスドライバーを使用します。ネジを外し、古いポテンショメーターを取り出します。新しいポテンショメーターを取り付ける際は、ピンセットを使うと便利です。これが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。ステップ4、内部の清掃。ポテンショメーターを交換した後、内部の清掃も重要です。柔らかい布を使い、内部のホコリや汚れを優しく拭き取ります。これにより、機器の性能を維持することができます。ステップ5、ケースの再装着。すべての作業が完了したら、ケースを元に戻します。外したネジを再び取り付け、しっかりと固定します。電源を入れ、動作確認を行いましょう。電話不要、移動不要で簡単に修理ができることを忘れないでください。もし問題が発生した場合は、修理前の見積もり提供を行っていますので、お気軽にお問い合わせください。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。